担当したのはセクハラヤジで話題になってます塩村彩香都議の記事なんですね。はい。で、まあもちろん心もとないあのヤジが許されていいわけはないんですけれども、調べていくと塩村都議自身にも、まあ、随分といろいろ問題があることが、まあ、分かってきましたですね。ああ。って言いますか、あの寺島さんこの塩村都議と以前あの一緒にお仕事してらっしゃったんですよね。あ、いや、そうなんですよ。あの、鈴木さん、ゆっくり喋ると、以前っていうところであんまり切らないようにしていただく。仕事ですからね。あの、夕焼けタラちゃん活動中という、その、番組ですね。これ2年ぐらい前になりますかね。あの、放送作家として、塩村さんが水曜日のコーナーを担当してましたね。あ、そうなんですね。で、実際その彼女の放送作家としての、まあ、腕前はどうだったんですかね。鈴木さん、なんか今、放送上で取材されてませんか。いや、あの、私はですね、そのスタジオで切り盛りするのが担当でして、あの、その前の段階はディレクターが判断することなんですよね。ああ、そうなんですね。まあ、で、実際あの、今回、こちらでも、あの、いろいろ、あの、取材をしましてですね。で、テラちゃんの番組のスタッフの方にもちょっとお話伺ったりもしたんです。誰ですか、そんなこと言ったの。誰でしたっけ、ね、誰ですか、そんなの。どなたでしたっけ、はい。ああ、なんて言ってました、それで。まあ、放送作家としての実力云々はまあ置いておいて。置いちゃいましたか。とりあえず置いておきましてですね。で、都議会で、あの、ヤジを受けた塩村都議が、まあ、議場で泣くとは思わなかったみたいなことをおっしゃってましたね。はい。で、というのも、あの、テラちゃんの番組を担当していた頃は、あの、スタッフの間で、お前結婚できないんじゃないのとか、平気で軽口を叩き合ったりして、で、塩村さんも笑って返していたんだとかいう話だったですよね。確かに私、スタジオのいた時、あの、外でで打ち合わせのところはなんかすごく賑やかな感じで、ある意味羨ましかった。そこに入れてもらえなかったのが私なんですけどね。寺島さんに対してはどうだったんですか。いや、私ですから、あの、私に対しては、鈴木さん、あの、誘導尋問は、ほとんどですから、話したことないんですよね。あの、一応番組的には、その、塩村都議と呼ばせていただきますけども、鈴木さん、あの、今回の取材で塩村都議のどのような素顔を見えてきたんでしょう。まあ、ちょっと驚いたんですけれども、まあ、一見、まあ、純情な感じに、まあ、僕自身も最初見えたんですが、まあ、その彼女の本性がちょっと見えてしまったかなという感じですね。ほう。具体的にはどういうことが分かったんですか？まあ、何しろ彼女は、暴言や方言の常習犯でもあったようで、まあ、例えば、自分のツイッターで逆セクハラみたいなことも、かなりツイートしてたんですね。例えば、加藤茶さんや中本浩二さんの年の差婚に対して、まあ、ぶっちゃけ気持ち悪いと思うのは私だけとか、まあ、どちらもキモい、みんなこんなだと思うと、世の親父、とうかうか飲みにも行けないよ、危なくて、なんてツイートもしてましてね。まあ、世の親父の尊厳をちょっと踏みにじってる感じですよね。もう私も立派な親父のもんですからね。今、初めて聞きましたけど、ちょっと傷ついたところがありますよ。まあ、あるいは、テレビ番組に出演して、まあ、いつも3人ぐらいの男性、彼氏がいるなんて豪語したりしてですね。で、これに関しても、まあ、男は信用しないの。男の言ってることは半分嘘だから、とか。まあ、またまた男性の尊厳を傷つけるような発言もしてたんですね。